りちゃん、おはよう。今日どう？調子。曇りだね、今日は。今日曇りだからね、ちょっと何とも言えないよね。今日はね、ちょっとだけ家をね、掃除しなきゃいけないんだけど、まあでもどうしよう。ちょっと今日曇りなんだけど、温泉でも行ってね、ちょっとゆったりしようかなと思います。荻窪に温泉があるんで、そこでなんか好きなもん食べて温泉行って、まあ、今度明後日かな、明後日かし明後日かに、あのスタジオの初めてね、あのカメラの仕事が来たんで、それをね、まあ、予行練習というか、どうやって撮ろうかなっていうのを考えながら一日過ごしたいと思います。いや、嫌なの、嫌なんですね。発電機電車、津田沼行きです。の電車は13時54分。しっかり夜になっちゃったよ。岩盤浴して温泉入ってゆっくりしてたらてか俺最近こうやって自撮りで撮ったりするときに三脚いらないんじゃないかなと思ってきたね。三脚逆に重くて邪魔かなっていう気もする。いい写真撮ろうかと思ったけど、ちょっと難しいかもしれないですね。ここで1枚撮ってみるか、一応ね。